そして大阪市民に勝利を最後まで頑張っていきましょう。今よくわからない、もうちょっと考えたいという方はこのままでいいです。もうちょっと待ってくれ、もうちょっと先まで考えさせてくれ。大阪市の長い歴史と独自のカルチャー、そして大阪市民による悔しい誇りを持とう、なぜ東京の前なんする。5月17日、明日は私たちが大阪市を守り、大阪からいい出席を始める日です。お友達やご家族、親戚の人、同僚の人に話してください。大阪市を守ってください。そしてこれからのまちづくりについて一緒に考えていきましょう。一票でも賛成が反対を上回ったらこの大阪市は消えます。尽くせと